下月20日の牛光、山の神様の祭りの晩にもちもちの木に火が灯る。放課後の雑談ラジオ国語対話へようこそ。ナビゲーターの MC です。どうも、文学という名のソースコードを解析する変人紳士猫であります。冒頭から随分と湿度が高く呪術的な導入でしたね。だって今日はこれですよ。斉藤隆介作滝平次郎もちもちの木。日本中のモタ小学生があの真っ黒な切り絵にビビり散らかした伝説の作品じゃないですか。さよう、あれは単なる童話ではありません。1970年代の過剰な都市化に対するカウンターカルチャー、すなわち文明の光が届かない神聖なる闇と接近という名のリミナルスペースを描いた極めてアングラな田園ノワールなのです。またすぐ難しいカタカナ語を使う。でもそんな闇が深いからこそ希望がキラキラ輝くんですよ。ということでじゃーん、画伯の新作見てください。目が何ですか、この物理的に網膜を焼くような強烈な発光体は。すごいでしょう。豆太くんの純粋すぎる勇気を表現するために背景をパステルピンクにして瞳を顔の半分くらいのサイズで描いてみました。この世界のあるべき姿です。純粋が一周回って狂気の領域に突入している。これはシュルレアリズムを超えたアール・ブリュットの極致。直視すると精神が崩壊しますぞ。もう猫ちゃったら感動して震えちゃってふふ。それじゃあこの眩しい光の正体を探りに物語のページをめくってみましょうか。さて、ここからは物語のあらすじをサクサクっと確認していきましょう。みんな教科書開いて。ラジオだった。記憶のキャッシュをクリアして純粋なデータとして時系列を追ってみましょうか。主人公は5歳の豆太。彼は夜中に一人で接近、つまりトイレに行けないんです。じさましっこって毎晩おじいちゃんを起こすんですよ。当時の接近はもやの外ですからね。レベル5の豆太氏にとっては深夜の屋外ダンジョン攻略は難易度が高すぎたのでしょう。そうなんです。昼間はとちもちを落としてくれる大好きなもちもちの木も、夜になるとお化けって手を挙げる怪物に見えちゃう。ビビり全開です。典型的な認識災害ですね。同じオブジェクトでも昼夜でテクスチャが恵みから恐怖へと反転しているわけです。そんなある日、じさまが言います。下中地20日の牛蜜時、木に火が灯る。でもそれは勇気のある子供しか見られない。豆太は即座にオラには無理だって諦めちゃいます。イベント発生条件が勇気ステータス高ですからね。自己肯定感の低い豆太氏には参加資格がないと思い込んだと。ところがまさにその下中地20日の夜、大事件発生。あの強くて優しいじさまがってお腹を抱えて苦しみ出したんです。メインタンクである保護者がダウン。これはいきなりの強制イベント、いわゆる罪の上行ですぞ。豆太パニック。じさまが死んじまうって思った瞬間、裸足で外へ飛び出します。あのこわたったもちもちの木の下を泣きながらダッシュ。生存本能のオーバーライド。お化けへの恐怖を喪失への恐怖が上書きした見事な緊急回避行動です。麓の村まで半里約2キロですよ。霜柱で足は血だらけ。それでも医者様のドアをどんどん叩いて、医者様、じい様がって叫んでおんぶされて戻ってくるんです。裸足で雪道2キロを完走。まさに決死の RT や。豆太氏の HP はレッドゾーンですが、ミッションは成功しました。でね、医者様の背中でほっとした帰り道見たんです。もちもちの木がピカーって輝いてるのを。でも豆太は叫びました。木が火事だって。神聖な奇跡を災害と誤認したとは。玉泉状態ゆえのバグですが、実に彼らしい。実はそれ、月と星の光が雪に反射して輝いていただけだったんです。じさまは、お前は山の神様の祭りを見たんだ、勇気があるからだって褒めてくれました。視覚的には光の乱反射ですが、じさまはそれを勇気の証明として定義直したわけですね。粋な計らいです。
でも翌朝、じさまの腹っぷちが治ったら、またじさま執行って起こしちゃうの。元の弱虫に戻っちゃった。おや、ステータスがロールバックしましたか？せっかく覚醒イベントを経たというのに。いいえ、じさまは笑って言うんです。人間、優しささえあればやらなきゃならないことはきっとやるもんだって。もう尊すぎて無理。はあ、勇気のトリガーは筋肉ではなく他者への共感にあると、実に興味深いロジックです。素敵な結末ですよね。さて、あらすじを押さえたところで、次はこの物語のバグじゃなくて現実的な側面を深掘りしていきましょう。さて、ここまでは物語として美しく語ってきましたけど、ここからは現実という名の冷徹な視点でこのお話を解剖していきます。ふむ。感情という名のノイズキャンセリングを解除し、物理とロジックで世界を再定義する時間ですね。望むところであります。ところで私気になります。おや、何ですか？文学的な隠喩についてですか？あらあら、豆田くん、ちょっとストップです。先生怒りますよ。いくら急いでいるからってお靴を履かないでお外に出るのは絶対に目です。ひえ、急に人格の OS が書き換わった？ MC だな。目が笑っていませんぞ。お口チャックいいですか？霜柱って知ってるかな？氷の刃物だよね。裸足で踏んだら暗夜が血だらけになっちゃうの。そこからばい菌さんが入ったら破傷風になっちゃうかもしれないでしょ。破傷風？確かに土壌細菌のリスクは無視できませんが、あの状況は緊急避難であり、脳内麻薬による胃痛覚遮断が。ダメ。アドレナリン酸はばい菌さんを殺せません。もし豆田くんが途中で倒れたら、じさまも豆田くんもお星様になっちゃうの。これを強倒れって言います。リピートアフターミー。準備不足は死を招く。くぬぬ、生存戦略としては正論。装備の装着という数秒のコストをケチった結果、移動速度低下と感染症という継続ダメージを負うのは RTA 奏者としては失格。よくできました。それからね、お医者様のお家のドアをどんどん叩くのもお行儀が悪いです。夜は静かにの約束忘れちゃったのかな。しかし、あれは一刻を争う救命活動であり、刑法第37条の緊急避難が適用される案件稼働、器物損壊の故意性は認められません。法律の話じゃありません。思いやりの話です。壊す勢いで叩いたらおじいちゃん先生の心臓が止まっちゃうかもしれないでしょ。二次被害の拡大です。泣きわめいてないではっきりじさまが死にそうですって言えるかな。情報伝達もノイズ除去。確かにパニック状態でのほうれん草はエラーのもとですが、 MC 氏の圧が物理攻撃レベルで痛い。極めつけはそもそも論です。5歳にもなって夜のトイレを我慢できないのは甘えです。寝る前におトイレに行きましたか？水分を取りすぎていませんか？自己管理ができていない証拠ですよ。それは生理現象であり、抗二量ホルモンの分泌リズムが未発達な幼児には不可抗力なバグでして、科学的に擁護させてください。いいえ、じさまは高齢者なんですよ。毎晩起こされたら睡眠負債で寿命が縮んじゃうの。豆田くんのその甘えがじさまの体を蝕んでいることに気づきなさい。勇気があるのは偉いけど、ルールを守れない子は勇者じゃなくてただの暴走です。ギヤフー、完全に負けました。現代のコンプライアンスと安全管理基準を持ち出されると、昭和の根性論は跡形もなく消し飛びますね。つい教育的指導が入ってしまいました。失礼。でもこうやって現代の視点でチェックすると、なかなかスリリングな生活環境ですよね。はい、情緒もへったくれもない地獄のアンサータイムでした。しかし確かに美談の裏にはこうした構造的欠陥が潜んでいるのも事実。実に興味深い視点でした。でしょう。裸足で走るのが勇気なんじゃなくて、ちゃんと靴を履いてじさまを助けられる確率を上げるのが本当の勇気。現代っ子にはそう教えたいですね。さあ、現実の厳しさをたっぷり味わったところで、続いてのコーナーに行きましょう。さて、ここまで現実の厳しさを見てきましたが、ここで一つ素朴な疑問なんです。どうしてこのお話、私たち全員が小学校3年生の時に読まされたんでしょうか？
ついにそのパンドラの箱に手をかけましたね MCC。 それこそが文部科学省が仕組んだ裏コード、すなわち教育的発達心理学的な洗脳プログラムの核心部分です。洗脳プログラム？ただの感動する昔話じゃないんですか？甘い、角砂糖のように甘いですよ。まず前提として、これは古くから伝わる昔話ではありません。1971年に書かれた創作民話、つまり現代小説なのです。そうなんですか？ずっと大昔からある伝説だと思ってました。1971年といえば、銀座にマクドナルドが上陸し、テレビでは仮面ライダーが変身し、世界初のカップヌードルが発売された年です。日本中が科学、未来、インスタントと叫んでいた時代ですよ。すごい、めちゃくちゃ都会的じゃないですか。でももちもちの木の世界は電気も水道もない山奥ですよね。真逆の世界。そう、だからこそなんです。急速に失われゆく日本の原風景を都市部の子どもたちにファンタジーとして移植する必要があった。いわばこれは当時のスタジオジブリ的ノスタルジーの捏造であり、魂の避難所だったのです。なるほど。便利な生活への罪悪感を豆太くんの物語で埋め合わせていたんですね。深いなあ。ですが、さらに恐ろしいのは対象年齢の設定です。なぜ小学3年生、およそ9歳前後の児童に読ませるのか。ここにジャン・ピアジェの発達段階論が絡んできます。ピアジェ？なんだか急に大学の講義みたいになってきましたよ、猫さん。9歳という年齢はギャングエイジへの入り口。サンタクロースなんていないと気づき始めるリアリズムの猛書きです。この時期の脳はファンタジーと現実の境界線で揺れ動いているのですよ。だから最後、木の光が魔法じゃなくて月と星の光だったって種明かしされるんですね。その通り。魔法であってほしいという幼児性と理屈が欲しいという成長期の欲求、その両方を満たす完璧なプロット。文部科学省はこの絶妙な時期に美しき幻滅を刷り込みに来ているのです。うわー、計算され尽くしてる。でもそれだけじゃないですよね。先生、もっと怖い目的があるって顔してますよ。鋭いですね MCC。 最大の目的は火事場のバカ力の美徳化です。普段はダメなやつでも愛する者のためならギミッターを解除して死ぬ気で走れという強烈な精神論のインストールです。ひえ、つまり装備がなくても気合で何とかしろっていうブラックな教えですか？さよ、霜柱で足を切り裂こうが恐怖で泣き叫ぼうがミッションを完遂する者が勇者である。このメッシ方向の OS を14歳の自我が確立する前に9歳の柔らかい脳に焼き付ける。これが国家レベルの隠れたカリキュラムでなくてなんだというのです。なるほど。怖すぎます猫さん。でも私たちが大人になって辛い時に踏ん張ろうって思えるのは豆太くんが心の中にいるからかも。まあその呪いのおかげでこの国の社会インフラが維持されている側面は否定しませんがね。学術的には生存適用ですが、個人の幸福論としてはバグだらけですよ。素直じゃないな。教科書の裏にはそんな大人の事情が隠されていたんですね。さて、ここまで深掘りしたら次は今の読者たちがどう感じているのか知りたくなっちゃいました。猫ちゃん聞いてください。遠くでキーンコーンカーンコーンってそろそろ放課後のチャイムが鳴りそうですよ。ふむ。所定無放送時間が終了に近づいているようですが、まだログの回収が終わっていません。この作品には教科書には載らない大人の事情が山ほど残っているのですよ。メタデータ？もしかして作者の斉藤隆介さんのことですか？教科書の写真だと優しそうな日本昔話に出てくるおじいちゃんって感じでしたけど。なんそれこそが最大の解釈違いです。彼はいろり端の語り部ではありません。明治大学卒、元新聞記者、都会のジャーナリズム最前線でペンを振るっていたバリバリの社会派インテリなのです。嘘、新聞記者？じゃあ田舎の言葉はキャラ作りだったってことですか？さよ。彼の書く物語がどこか骨太で自己犠牲などの重いテーマを扱うのは、彼が戦後の社会問題や矛盾を鋭くえぐっていたジャーナリストだったからです。
あの民話風の文体は社会へのメッセージを包み込むための高度な迷彩だったのですよ。すごい、まさかの都会派だったなんて。そのギャップちょっと尊いかも。社会の闇と戦う記者さんが書いた童話ありですね。さらに言うなら作中に登場する土地餅、これもメルヘンな食べ物だと思ったら大間違いです。科学的に言えばあれは有毒物質の塊ですからね。ひどい。じいさまが作ってくれる美味しいおやつじゃないんですか？ほっぺたが落ちるって書いてありましたよ。甘い。土地の実には強力なサポニンやタンニンが含まれており、そのまま食えば即座に嘔吐するレベルの代物です。半月も水にさらし木灰で煮込み皮を剥く。あれは現代の化学プラント並みの無毒化プロセスを経てやっと過食状態になる生存のためのバイオハザード食品なのですよ。バイオハザード食品？じいさまそんな危険な工程をワンオペで？愛が重すぎます。そして極めつけは1971年という出版年です。 MCC、 この年に日本で何が起きたかご存知ですか？銀座にマクドナルド1号店がオープンし、世界初のカップヌードルが発売された年です。マックとカップ麺？日本中が早くて安いに夢中になってた時期じゃないですか。その通り。日本人が3分で食える飯に飛びついたその年に、あえて作るのに半月かかる土地持ちの物語を世に問うた。これは文明への強烈なアンチテーゼ、あるいは皮肉だとは思いませんか？わあ、深すぎます。ハンバーガーをかじりながら読むもちもちの木、なんだか清徳の味がしそうですね。ふむ。では視点を現在に移しましょうか。もし今この作品が SNS のタイムラインに流れてきたら、ネット界隈はどう反応すると思いますか？どうでしょう。豆田くん頑張った、偉いっていいねが万バズするんじゃないですか？甘いですね。現代のネット民はもっとシビアです。おそらくトレンド入りするワードはハッシュタグヤングケアラー、そしてハッシュタグ医療 RTA でしょう。ヤングケアラー？5歳で介護。確かにそうですけど、言葉にするとなんて世知辛い。さらにゲーマー界隈では豆田氏のあの激走は深夜の雪原往復 RTA 裸足縛りチャートとして称賛されるでしょう。通常プレイでは不可能な下道、まさに火事場のバグ利用です。もう感動のシーンをゲーム実況みたいに言わないでください。でも裸足縛りって響きちょっとかっこいいかも。さて、ここで私どうしても言っておきたい専門家としての見解があるのですが、よろしいでしょうか？何ですか急に。猫ちゃんが真面目な顔するなんて珍しい。正直に申し上げます。結局のところこの物語の真のヴィランはもちもちの木でもお化けでもない、日本の伝統家屋の劣悪な断熱性能なんですよ。はあ？断熱性能？何の話ですか？いいですか。じいさまが腹痛を起こしたのは間違いなくヒートショックです。隙間風だらけの低気密な小屋、断熱材ゼロの土壁、こんな環境で寝ていれば血管も収縮しますって。これは文学ではなく建築基準法の問題なんです。いや、そこじいさまの病気は家のせいってことですか？雰囲気台無しですよ。さらに言えばトイレを桃屋の外に配置するなんてユニバーサルデザインの観点から見て0点です。今すぐリノベーションしてトリプルガラスの樹脂サッシと一週間汽船を利用してトイレを室内に設置すれば、豆田が夜中に泣くこともじいさまが死にかけることもなかった。トリプルガラス？一週間汽船？猫ちゃんいつから高気密高断熱住宅マニアになったんですか？つまりもちもちの木が我々に教えてくれる真の教訓は勇気などという精神論ではなく、適切な住宅ローンを組んで高性能住宅を建てろという極めて資本主義的な真理なのです。窮地と恣意こそが正義。もう無理、お腹痛い。でも確かにトイレが家の中にあったらこのお話3ページで終わっちゃいますね。笑い事ではありません。住まい状況のスペック不足が悲劇を生む。これは現代の我々にも通じる家づくりの継承なのですよ。はいはい、わかりました。次に読むときはじいさまの家の UH を計算しながら読むことにします。本当にいろんな読み方があるんですね。ええ、名作というのは読む時代の OS によってホラーにも美談にも、そして住宅カタログにもなる実に多面的なテキストです。ですね。大人になって読み返すと昔とは違う新しい光が見えてくる。まさに私たちの心の中にももちもちの木があるのかもしれません。おや、最後は綺麗にまとめましたね。放課後のチャイムも鳴りやみたようです。はい、それではリスナーの皆さん、また次の放課後にお会いしましょう。
お相手は MC と文学弁人紳士猫でした。バイバーイにゃん。